はい、ナギです。おはようございます。やっぱり僕らの青春時代からはもう結構経ったんですよね。でもまあ僕は若い子の歌もたまに歌ってます。僕は18、19の青春時代だけではなくて、ずっと自分が心を開いている間は一生青春やと思って生きています。まあ、仕事してる間はずっと仕事も頑張ってやってましたけど、そういうのも歌は大好きで、ずっと朝晩の電車の中で音楽を聴きながら、まあね、まあ、一番最初はウォークマンの時代からずっと聴いてきましたね。 iPod を聴きながらとかね、まあ、そうしていろんな曲を身につけていきましたけど、身につけたいのはおかしいな、聴いて覚えていきました。そんな感じで、まあ、割と僕らからしたら比較的新しいレミオロメンの粉雪歌いたいと思います。これも、どうなんかな。いきます。おっちゃんのレミオロメンを聴いてください。粉雪舞う季節はいつもすれ違い、人ごみに紛れても同じ空を見つけてるのに、彼に吹かれて似たように凍えるのに。僕は君のすべてなど知ってはいないだろう。それでも1億人から君を見つけたよ。根拠はないけど本気で思ってるんだ。些細な言い合いもなくて、ララバイララライ、同じ時間を生きてなどいけない。素直になれないなら喜びも悲しみも虚しいだけ。粉雪ね、心まで白く染められたなら、ああ二人の孤独を分け合うことができたのか。僕は君の心に耳を押し当てて、その声のする方へずっと深くまで降りて行きたい。そこでもう一度会おう、分かり合いたいなんて、ララライララライ、上を投げていたのは僕の方、君の舵かなっても握りしめることだけ繋がってたのに。粉雪ね、永遠を前にあまりにもろく、ああざまつく明日はルートの上しみになっていくよ。
こんな雪ね時に頼りなく心は揺れる。ああそれでも僕は君のこと守り続けたい。粉雪で心まで白く染められたなら、ああ二人の孤独を包んで空に帰すから。レミオの面でこの駅でした。の駅でした。また遊び来てね。ぜひ登録してね。 See you。